いいなん何がですか？やっぱりさ、うん。朝はスズメだよね。どういうこと？いやいや、この、ほら、チュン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 って聞こえるでしょ？うん。これがさ、なんかこう、朝が来ましたみたいな感じがしない？効果音的な。そうかな。昼も泣いてるよ。まあそうだけどね。いやいや、でもさ、やっぱいいじゃない。こう朝っぽいじゃない。これなんて喋ってんだろうね。朝が来ましたよみたいなこと言ってんのかね。聞きましょうか？僕、スズメの言葉わかるよ。お前わかんの？はい、スズメ語わかります。すごいね。スズメ語っていうの？うん。ちょっと聞いて。なんて言ってんのこれ。わかったよ。じゃがりこあげるから。さあ、なんだろうね。楽しみだ。どう？ちょっと静かに。ごめんごめん。はい、わかりました。なんつってんの？なんか、内閣の支持率がどうこう。嘘つけ！そんな話してんの？してますよ。いや、すごいな、スズメ。何、国の行く末とか気にしてんの？やっぱりこの国に住んでますからね。そりゃそうだ。すごいね、スズメ。スズメは侮れないね。